気ままにダラダラ小チャンネル。どこで手に入れたんやろ。多分敵のドロップだとは思うんだけど。ちなみにこのエメラルドブロック崩したらね、急行にしかならんのでね、ちょっとこれは置いておこう。あと1個手に入れば強い防具も手に入るしね。まあそれよりやっぱこっちなんだよな今は。48個、何使う？防具とかはあるし、使うなら魔法かおうちか。うちが何個だっけ、確か2、30個だったかな。クライムさん、あー30個やな。けど拠点は欲しいね。アイテム置いとける場所も作りたいし。あー残り18個になって、まあまあその残ったものでご飯買えれば十分かな。よし買おう。家の権利書購入、オッケー。毎度あり。また何かあったら私を訪ねてくれ。ほう、またあんの。ある。何これ、家拡張掃除。家を掃除して蜘蛛の巣を撤去する。は、拡張倉庫キッチン。え、ちょっと待って、買ったのにもしかしてついてないとか。え、マジ。え、ない。マジで言ってる。ない、何もない。え、しかもこれ2階。あ、登れるけどすんげえ鬱陶しい。え、これまた払って拡張しろってか、使えるように。嘘だろ俺のエメラルド30個マジで。あ、ベッドしかない。詐欺やん。マジで言ってんのこれ。ほんま詐欺レベルやん。これ壊せる？あ、無理や。壊せない。はあ。寝るだけの部屋？ここ、もう。たまらん。マジで詐欺やんけ、これ。うーわ、せっかくマイホーム手に入れたのに、詐欺レベルや。何もない。欠陥住宅ではないけどさ。これはあかんやろ。え、ちなみに、この、駆除とか、おいくら ?5 とかやったらまだいけるけど。うわぁ、すんげえ鬱陶しい。これは鬱陶しい。うまいこと破壊できないようになってんな、これ。マジでなの？マイホームの意味ねえじゃん、これ。今どんぐらいやろ ?2階から1階に降りるのに約1分ぐらいかかってんやけど。つらいって。はあ、ちょっとクライブさん、これはマジで詐欺だよ。よし、ようやく我が家から抜け出せる。はあ、たまらんねんけど。ちょっとちょっと、うわ10個、高っ。え、倉庫が32個、キッチン30個。彫像台20個。高くね？エンチャント台、ブロック6個？エメラルド返せよ、お前。マジで返してくれ。いらん、こんなマイホーム。はぁ、詐欺もいいとこだろ、これ。詐欺というか、ぼったくりか、これ。あー、キッチンまでは足らんかったか。残り3つ、まあこれは次回にしよう。まあ、とりあえずボックスとこのクモの巣の除去はできたし、まあまあまあ十分。これでだいぶ変わるやろ。まあ、使い勝手も良くなるはず。おお、かなりいい感じやん。やっぱちょっと違うね、変えたら。でこれがボックス、これだけかな。多分こっちはキッチンになるっしょ。2階は？
2回も多少変わってくれるとありがたいんだけど、どうかな。あ、ある。よかったよかった、ちゃんとある。ん？何これ、不気味な装飾品。目玉を持った不気味な装飾品。なんで？え、ここ入れたばっかなんですけど、俺ボックス。何このアイテム、怖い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 。ここ曰く付きじゃねえの、事故物件か。ここ蜘蛛の巣も張ってるし、なんなん。目玉を模した装飾品、これなんか使えんの。あ、今日何も押されへんな。怖い、普通に怖い。何の意味があるやろ。将来的になんか意味があるのかちょっと分からへんけど、これはもうなんかもしかして危ない物件を捕まされたんじゃない俺。ぼったくられた上に変なもん捕まされるって最悪やん。うわー、ここ買ったん不正解かな。俺のエメラルドヘルシオ、どうなんだこれ。残りエメラルドが27個なんよな。なんか交換する。ここら辺に交換できる人おらんかったっけ。どっかいたと思うけど、多分夜やから部屋の中入ってんのかな。チワッスいる。あ、この人は違う。あ、何これ、バリマント。バリマントか、それはメガネなのか。なんか声有名人で見たことはあるような顔してるけど。笑福亭丸々さん、いや似てんな。どこ行ったし。あ、いたいた。この人は何、鉄インゴットでエメラルド交換。ほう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 。あ、インゴット系で交換するんだ。あー、ダイヤモンドやと9個交換。そんなもんやな。ってなったら、この前手に入れた鉄鉱石を加工して、で、この人に渡せば、まあゲットできるか。でも3つだよな、鉄。そんなに多くはないな。ふんふん。じゃ、他の人は？めっちゃ動き早いけど。あれ、もういないかな？よいしょ。この奥の人。この奥。あ、なさそうやな。どうしようかな。このまま武器買うっていうのもな、なかなかな。なんかないかな。よいしょ。チワッス。この人はザーだ。あ、そうや、この人もおったな。キノコシチューとパンプキンパイ、それからステーキが食べたいの。これは渡したらいいことあんのかな。村人の言うことを聞けって書いてあったもんな。確かここに売ってたはず。パンプキンパイ1個か。結構コストでかいな。それとステーキと、あとなんだ、キノコシチュー。これで話しかけたらとか。めっちゃ見てるけど、どうした、欲しいの。おい、お、これは俺じゃ。いやー、満腹じゃー。くれた？あ、増えてる増えてる。36個に増えた。やったねー。あ、本当に、こうやって助けたらくれるんだ。はぁ、あ、はぁはぁはぁ。で、達成したらもう終わりなのね。なるほどー。ほんなら本当に話しかけるのも、無駄じゃないな。あんたなんかなかったっけ？あ、せや。職人の釣り竿や。入れ食いのエンちゃんとかついたやつくれるんやった。けどこれ20個か。でかいな。けど、わざわざ釣り竿があるってことは、いい恩恵があるんやろ。じゃあとりあえず、交換。よし。さあ、残り16個。さあ、とりあえずなんか奥に使うところはあったから、そう、ちょっと釣りしてみよう。だってうまくいきゃこれであれでしょ、エンチャントついた弓が手に入るかもしんないってことでしょ。でも入れ食いってエンチャントはあれか、魚が当たりやすいっていうエンチャンやったっけ。ちょっとわからんけど、
釣りしてみよう。ついに壊れたか。いやー、だいぶ釣ったぞ。ちょっと見てみよう。ほい。おー、この上にあるのが全部そうやな。釣ったやつやな。てかエメラルド超増えてね、44個。ほえー、え、元が16か8ぐらいしかなかったよね。うわ、倍増えてる。てか元取ってる。すごくね。しかも鉄も手に入ってるし、金も手に入ってる。でしかもね、途中で気がついてたんだけどあえて触れなかったこやつ、何これ、エリトラ。なんか最初らへんになんか手に入ったけど、これは何ぞい、装備系か。あ、なんかついた。あ、マント。え、なにこれ、かっこいいっちゃかっこいいけど、え、なにすんのこれ、なんか使えんの。え、開いたぞ。なに、開いたけどどうすんだ。え、これがもしかしてあれか、バージョン 1.9 で増えたなんか空飛べるやつかな。どうなんだろう、なんか重くっそう、虫にしか見えねえけどこれ。え、本当にこれ空飛べんのか。ちょっと上から飛んでみたいなこれ。さあ、やっと飛び方分かったよ。調べてまいりました。プレイヤーの、まあ今地面と足がついてるけど、それが離れた瞬間に、スペースを押すと飛ぶと。ほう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 、じゃあやってみよう。さあ、今度こそ飛びたい。行こう。ほっ。おー、すげえ。ちょっとの距離やったけど今。すげえ、ちょっと気持ちいいんだけど今の。かっこよくね。うわ、これさ、山の上からとかさ、ダイブしたら絶対気持ちいいって。これはやばいな。ただこれを使う場面はあるんだろうか、果たして。このダンジョン内に。すっげえなこれ。ヒュー、ちょっと気持ちいい。短めのあの滑り台みたいな感じ。へえ、こんなん手に入れちゃったよ。まんま見た目はな、虫なんだけどな。あー、面白い。このダイヤの補助剣をここに装備かな。おお、おお、両手持ちになった。かっこいい、これはかっこいいな。いやー、買っちゃったよ、ダイヤの補助剣。さあ、これをね、持つことによって元のね、ダイヤ剣の方が攻撃力がアップするらしいので、さあ、これで次の戦い楽になると思うけど、いや、普通にかっこいいわ、俺。いやー、40エメラルド出して、これは良かったな。いいね。よし。じゃあ次目指す場所。
あと今出てんのは3箇所やけど、ああどうしようかな、隠れがで近墓地で上が大地の傷跡。最初に解禁されたのはこの橋2つだもんね。あーじゃあちょっと順を追ってやってく。じゃあ古代の地下墓地、ここ行ってみよう。ポチッ。さあ今度は何が出るかな。地下だもんな。雲とかちょっとそういう予想しつつ行ってみよう。楽しみー。さあどこに着くのかな。前回森だもんな。はい到着。おお、あ、またスケルトンで、ウサギいるし、ほらほら、あ、強い。2発で倒れる、これはいいね。でも湧きすぎね、湧きすぎはいこくない。ちょっと多いよ、しょっぱなが飛ばしすぎよ。そこにもいる俺。いやけど2発は楽だわ本当に。よしよしよし。で、しょっぱなボックス、おお、お宝か。あー、ここら辺からこういう宝系も出てくるわけね。これはありがたい。この下はなんだ。お、うーん、これ罠だろう。もうそんな予感がプンプンするんだけど、ここはちょっと変えとこう。怖いわ。出てくる？周りは何もいないけど。ん？あ、出てきた。やっぱり来んのか。今日まだ剣士だけだったらやれるな。よいしょ。ナイスー。やっぱ頼りなんな。いざという時にはいいね。もう大丈夫かな。うわ、やっぱ来る。レッツゴーゴーレム。頼りになります。いいねー。本当無双すんな。いやもうようやく扱い方分かったからな。いい働きです。さあじゃあ多分これ踏んだらえらい目に遭うよね。ちょっと飛び越えていこう。よっ、 OK。 これは何なんじゃろう。お宝あ、創世神の光剣、光剣って読むのかな。アンデッドモンスターに大ダメージを与える、世界を照らす剣。おー、アンデッド系、まあスケルトンかな多分。それに大ダメージを与える剣。じゃあこれはここで使えるのかな。あれ、不気味な装飾品。あれ、これうちにもあったよな。え、なんでここにもあるの。なんなんやろこれ。創世神と邪神、著者帝国出版オリジナル、オリジナル。ちょっとこれ読んでみよう。この世界には創世神と呼ばれる神と邪神と呼ばれる神が存在する、本書ではこれらが神について解説する、うん、デネク、天地を司る創世神、ブリトデネクの世界そのものを創造したとされている、筋肉質な老人の姿をしており温厚な性格をしている、うん、アイラ、生命を司る創世神、ブリトデネクに生息する全ての生物を創生したとされている、絶世の美女だが高飛車な性格をしている、うん、オーダー、秩序を司る創世神、ブリトデネクの秩序という概念を創生したとされている、甲冑を着た青年の姿をしている。あー、じゃあそれぞれの神の説明か。なんかあれね、北欧神話みたいな、なんかそういうノリやな。アムラサック、ラコロンド、恐怖と混乱を司る邪神。へー、ってか待って、この全部の邪神が出てくるってこと。今10ページで10人分あったけど、あ、そういうことなのかな。今日ダンジョンはあそこ見る限り掲示板は6個しかなかったけど、どうなんやろ。まあ、これは先に進めばわかるか。あ、でも創世神と邪神はまた別か。
あーなるほどね。あ確かに5ページからやもんね写真。はあ、はあははあ、なるほどね。でこれはここで終わりか。よいしょ。あ弓、あここ弓が降ってくるんだったんだ。なるほど、怖い仕掛けやなここも。で、あ階段ある、こっちか。この先は何がある。あやっぱお前出てくるのね。これさスポーンもなくさ急に出てくるからさほんと怖いんだよ。音もなく来るからね。特にまだ剣士だったらいいけど弓兵はないきなり撃たれるからな。よしよし、ほんと基本的はスケルトンなのか。だったらちょっとこれを使ってみたいんやけど。あ燃える、おお、じゃあ燃えるプラスこれにしたらもっと強いのかな。これはこれでかっこいいな。金とダイヤモンドよいしょ、一発強い。えしかもこれ耐久度ないのか、壊れないしよ。えだったらめっちゃ強いんだか。これこれはここで大活躍しそうな予感。おエメラルド、あざーす、いって。えどっから、何ただびっくり要素、ほんまびっくりしちゃう今素直に。罠仕掛けてあんのここ。あいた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 、何今の罠。ちょっと待って、ちっさい罠多すぎやろここ。やめて、いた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 、え何ここに来たら食らうの。いやちょっと待って、今勘弁して今勘弁して。えこれどこまで、どこまでかかるのこれ。死んでまう、死んでまうって。はあおい、わけを教えろ。死んだわけを俺に教えろ。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いします。各端末ごとの登録ボタンをクリック、上の図から登録していってね。チャンネル活動一覧です。1週間の活動を公開、月曜から始まり日曜までてんこ盛り、もっと詳しい情報は Twitter までお願いします。また皆様に会えますように、バイバイ。